クリロはオレグ・オフシアンニコフの2人が出てまいりました。長身を生かしたまたダイナミックな演技になるかもしれません。ご覧いただきましょう。ここまでトップです。ここまでトップ、ロシアのペア、アンジェリカ・クリロワ、オレグ・オフシアンニコフの演技をご覧いただきました。何か4分間が本当にこの2人の演技見てますとあっという間って感じですね。非常に斬新な創作ダンスをこの2人は見せたんですが、やはり非常にエネルギッシュなダンスで、年を取っている方はこれを見てて息切れがしちゃったっていうぐらいなんですね。なるほどね、はい。この2人の歯切れのようにフットワークがところどころに入っておりました。素晴らしい演技を見せたロシアのペアでした。藤森さん、これ残り5組になりましたでしょ、はい、でその最終グループ抽選で滑る順番が決まるわけじゃないですか。そうです。で最初にこの2人が出てきたっていうことは
残りの4組というのはどうなんですかね、精神的にね。別にそれほど、自分の演技に集中するためにあまりどこで滑ろうとその辺はあまり影響ないみたいです。特に今回このダンスは、新しいルールで、メロディーはなくてもリズミカルなビートが聞こえる音楽は許されるっていう項目、このルールがあるんですね。それに乗っ取った形でこういうプログラムを作ったんです。で、非常にメロディーがないんで、おかしい感じだっていう方もいました。パーカッション中心でずっとね音楽が作られてたわけですよね。そうです。ただ、この2人の意見っていうか、いろいろコメント聞きますと、前の自分たちの演技をこうもっともっと上達させて前に進むためにはこういう演技が必要だったってことを言ってます。なるほどね。さあ、その辺がジャッジどう評価するか、得点が出てきます。まずはテクニカルメリットからになります。見てみましょう。 5.6 アメリカのジャッジがつけましたが、あとは 5.8 がほとんど、 5.7 があと1人。そしてプレゼンテーションなんですが、こちら 5.7 が1人、 5.9 が最高で1人、あとは全部 5.8。 高得点ですね、これ6点満点ですからね。